という話でした。ちょっとスピードアップしてお墓の話にそもそもどのお墓に入るのか、皆さんもどのお墓に入るか決まってますか？お墓の入り方は法律で決まってません。なのでどこのお墓でもいいです。考えなくてもいいですよ。まだ他人と一緒のお墓に入ることもできます。正直言ってね、私は嫁に来とんやから、松田の家に入ったんやから、ね、親戚の目もあるし、大体そういう慣習に縛られているのが現状です。もう私もう旦那の墓や絶対言える言う人もいますね。実家の墓に入りたい、まあ、うち身寄りがないから松田さん家の墓に入れて、これもね、OK です。墓の管理者が OK なら OK です。人数制限もありますでも納骨スペースは狭いですよ。まあ、お墓も大した公営墓地。最近ね、墓地とも言いませんね、霊園。最近はね、ロイヤルパーク。メモリアルパーク、遊園地か僕子供ほんまに遊園地と思って公園やもんで連れて行きましたからね。メモリアルパークとか言ってめっちゃ楽しいやろなって見たらばっかりだよ。まあそんなことがありましたけど、お墓には墓石代と永代使用料、それから年間管理費とかっていうふうにお金がかかります。維持費がかかるんですね。うん、まあ、どこでお墓を確保するかっていうのによってくるんですけどね。で、最近ね、散骨という方法があるんですよ。ちょっと流行ってるんですね、散骨。なんか自然に帰るイメージがあってちょっとかっこいいじゃないですか。ただ、後々手を合わせる場所がないので、どこ手をそれをちょっと決めとく必要がありますね。でないと風化してしまいます、忘れられてしまうとちょっと悲しいですね。で、散骨って開業散骨とか最近流行ってるんですけどね、堤防からビャーッと落ちてる開業散骨業者っていうのがあるんです。で、そういう専門の業者がおって船で沖まで連れて行ってくれます。で、まあそこそこのなんかセレモニー的なことをやってくれて、で、こう骨を巻くと。で、散骨には最低限のルールがあって、粉末化すること、当然ですよね。こんな骨のままどこに埋め取ったらびっくりしますもんね。犬が壊れてきたら困って、はい。あまり、最近は法律でもぐちゃぐちゃ言われることは少なくはなってますけど、割と条例で決められていることが多いので、市町村の自分とこの自治体の条例に従ってくださいというふうなことです。あとね、生前墓って知ってますかね。生きてるうちにお墓も作っちゃいましょう。古来中国、まあ、日本でもそうですけど、生前墓を持つことが子孫の繁栄によと不老長寿をもたらすっていうふうに言われてて、昔の偉いさんたちはこぞってお墓を生きてるうちに作ったという、古墳なんかもそうですね。で、メリットは、税法上お墓の相続税がかかりません。ただし、それはまあ遺族にとってはメリットですけど、お墓を確保した時点で維持費がかかるんですね。それともう一つのメリットは、生きてるうちに自分のお墓というのを確認ができるってことなんです。これ知ってますかね。ガッツ石松の墓。ガッツ石松生きてますよ生きてるんじゃけど、この豪勢な墓作ってるんです。もうすでに栃木県ガッツ家の墓はこちらですけども、観光名所なんです観光名所で、なんやまあこうボクシングオブジェとかね、OK 牧場って書いてみたりとかね、こう顔まで入れてますからね、はい。で、お墓に言葉刻んで、まあ、この人は何を刻んでるかというと、いいから、みんな親孝行してるかい、すぐにはできないもんだよな、だったらまず何か一つからやろうよ、一つできたら次に行くんだよ、その一つが難しい、気がついたら親は年老いていた、気がついたら親は
この世にいない。それじゃ遅いんだよ。叱られた。お礼参りの墓参りにガッツリします。意味わからんけど、わからんけれども、言葉を刻む。言葉刻むって結構大事なんですけどね。アメリカじゃ大抵言葉刻まれてますよね。お墓に10言葉を刻むとしたら、自分やったらどんな言葉刻みますか。これ考えてみてください、皆さん。宿題。これ考えると、自分がどうやって生きてきたかって振り返れるんですよ。で、まあ、どんな風に刻んでほしいかって、みんなにどんな風に思われて死んでいきたいかっていうことが、こう気持ちが整理できますよね。いつも優しくて笑顔を絶やさず、太陽のように家族を守ってくれた最愛の母、ここにね、めっちゃかっこいいじゃないですか。こんなにして刻んでくれたらね、いつも文句を言うと周りを嫌な気分にさせた最悪の父親、ここにね、もう二度と起きないでください。そんなにね、書かれたくないですよね。あと墓とも、自分の最後をしよう、身寄りのない人たちが集まってね、グループを作っている墓とも繁華みたいなね、こういうのも最近お金出し合って、同じ共同墓地買うて、でみんなで一緒にお墓に入りましょう。でそこでグループができて、ワイワイカラオケ行ったり、ご飯食べたり、ね、そんなサロンができてです、ね、都市部を中心にどんどん広がっていくんです。自然とね、こう見守りし合うような関係もできていくので、すごくいいなというふうに思います。今好きやねって感じ。